陸上自衛隊高等工科学校ドリル部によるドリル演技、東部方面自衛隊区による太鼓演奏、在日米陸軍軍楽隊による音楽演奏、東部方面音楽隊第一音楽隊第12音楽隊の合同音楽隊による音楽演奏を行います。皆様、会場中央付近をご覧ください。陸上自衛隊高等工科学校ドリル部が入場します。陸上自衛隊高等工科学校ドリル部は神奈川県横須賀市竹山駐屯地に所在し、将来の陸上自衛隊を実現し、高等工科学校におけるクラブの一つです。指揮を務めドリルメジャー大軍隊およびドラム隊からなり、精密なフォーメーションと華麗な踊りより生徒同の闘技技を表現します。本日指揮を執るのはドリルメジャー3学年藤田隆史生徒、ドラムメジャー3学年久保敦樹先生です。なお、演技の途中では演技者全員はドアに通報を打ちます。大きな音がしますのでご注意ください。それでは高等工科学校ドリル部によるドリル演技です。Let's go!
は
駐屯地に所在する朝霞新部代行、松本駐屯地に所在する松本アルプ